ではこれより定例記者会見を開催いたします。本日の発表事項は3件ございます。では玉城知事からお願いいたします。はい、廃材具数用では、発表いたします。来年の令和5年8月11日に開催される第7回山の日全国大会の沖縄開催について、開催地を決定する一般財団法人全国山の日協議会へ要請してきたところ、本日その開催が決定いたしました。この大会は平成28年に制定された国民の祝日である山の日を記念して開催されるもので、山の恵みに感謝するとともに美しく豊かな自然を守り次の世代に引き継ぐことを目的に全国持ち回りで毎年開催されています。皆様ご承知の通り、昨年7月に沖縄島北部および西表島が希少な固有種が数多く生息生育する生物多様性に富んだ地域として、その価値が学術的国際的に認められて世界自然遺産に登録されました。この大会を通じて将来豊かな森が育む生物多様性や歴史文化を県内外に発信し、将来の世代に引き継いでいくべき宝としての認識を深める契機にしたいと考えております。大会の開催地となる国頭村、大宜味村、東村、そして竹富町において県内外からの招待客や一般参加者を迎え、記念式典や歓迎フェスティバルなどを開催いたします。今後4町村と関係機関である全国山の日協議会関係省庁の参画のもと、8月をめどに実行委員会を立ち上げてイベント内容や開催規模などの検討を行ってまいります。沖縄県としましては、この大会を通じて県民が山を身近に感じ、より積極的な触れ合いを促す機会にしたいと考えています。次にヒルル塾第4期熟成の募集について、お伝えします。沖縄県では女性のステップアップや多種多様なネットワーク作りを応援するため、令和元年度より私が塾長となり、女性人材育成講座ヒルル塾を開講しています。4期目となる今年度は9月6日に開校予定としており、現在塾生を募集しています。ティルル塾は県内に在住し、ご自身のキャリアアップに意欲のあるおおむね20歳から40歳までの女性を対象に、ダイバーシティマインドやコミュニケーション系スキル、ロジカル系スキルなどの向上を図る講座内容となっており、家庭や職場、地域のあらゆる場で活躍できる人材の育成を目指して行うものです。講師陣は琉球大学教授で沖縄県男女共同参画審議会の会長を務めていただいている木名郁恵さんをはじめ、法政大学大学院教授の高田麻子さん、元国連女性差別撤廃委員会委員長で弁護士の林陽子さん、また県内で活躍されている女性リーダーとして沖縄県 SDGs アドバイザリーボード座長の玉城直美さんなど、多彩な講師陣で構成をしています。募集期間は5月20日から7月15日までとなっております。ぜひ多くの方にご応募いただき、幅広いネットワークを作り、そして、ご自身の持てる力を十分に発揮するきっかけにしていただけたらと思います。そして、この度これかな、これかな、この度日本の自治体と海外の自治体の姉妹自治体提携等に基づく交流活動のうち、創意と工夫に富んだ取り組みを行っている団体を表彰する第16回自治体国際交流表彰総務大臣賞の発表があり、沖縄県と他の2団体が受賞いたしました。沖縄県では国内外にある約134の沖縄県人会や米国ハワイ州との姉妹提携、平成9年に友好証券を締結した中国福建省との交流等を展開しており、今回これらの取り組みに対する受賞となりました。受賞にあたっては各国地域の県人会を拠点とした地域社会との交流や県人会相互のネットワークによる多極的国際交流、世界のウチナーンチ大会の開催、世界のウチナーンチの日の設定など、各種国際交流施策の独自性や先進性などの点を評価いただいたと伺っております。今回の受賞は米国ハワイ州や中国福建省をはじめとする海外の友好都市や世界のうちのアンチの皆さんと県民が共に交流を積み重ねてきた成果であると考えており、
関係するすべての国際交流団体の皆様へ心から感謝を申し上げます。今回の受賞を10月に開催される第7回世界のウチナーンチュ大会の成功への弾みとし、引き続き沖縄と世界を結ぶウチナーンネットワークの継承発展に取り組んでいきたいと考えております。はい、発表は以上です。では発表事項に関しましてご質問をお受けいたします。まず県内幹事社琉球放送さん、お願いします。では県外幹事社毎日新聞さん、発表事項についてよろしいですか。では他その他の皆様、発表事項について産経新聞さん、お願いします。産経新聞の川瀬です、はい、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。山の日の絡みについてなんですけれども、はい、第1回目で皇太子殿下、まあ、つまり今の金城陛下が謝罪されて、その後は皇族の関係ないんですけれども、はい、今回にあたりましてですね、皇族のご出席を、依頼する予定はご予定はあるのかどうなのかということをまず1点伺います。はい、第1回は皇太子殿下がご出席していただいておりますが、それ以降皇族のご出席はないという状況になっているようです。で、今後宮内庁にそのご意向を確認する予定としているところですが、その他の主な来賓は環境大臣、国会議員などを予定しておりまして、宮内庁にもご意向をぜひ確認していきたいというように考えています。もう一つ関連でですね、はい、先ほど知事の説明で、まあ、世界遺産、やんばるの森が世界遺産となった、あるいは西表島が世界遺産となったということが、はい、今回山の日を沖縄県に、沖縄に開催する意義という意義の一つであるということをおっしゃいましたけれども、はい、まあ沖縄というとどうしても海のイメージが強い中でですね、はい、あえてここで山の日に手を挙げた理由、もし世界遺産と他にありましたら、あるいは知事のお考えでもお気持ちでもいいんですけれども、お願いできますでしょうか。実は私 の友人、年上の友人の皆さんがですね、よく山のトレッキングを楽しんでいらっしゃるという話をよく聞くんですね。結構そういう沖縄の自然環境は起伏もなだらかで、登りやすい山が結構あるんだよということを教えていただきました。ですから、その山の魅力を知っている方々は常日頃から山の自然に接していただいていると思いますが、しかしもっと広範囲に広げて考えると、今回、首里城祭でも小引き式が行われるわけなんですが、このもともとやんばるの森というのは地域の人々に守り育てられて、しかもその恩恵を人々に与えてきた貴重な資源でもあり財産でもあるということを改めて県民の皆さんと、そのことを何て言うんでしょう、何て言うんでしょう、思い返してみたい、そういうきっかけにさせていただければいいなと思いました。一方西表島はマングローブですとか亜熱帯の原生林やサンゴに囲まれた、そういう豊かな自然環境がありますから、島の人々は昔からこういう自然と愛親しみ、またそれを糧にしながら、その脈々と集落の形成や文化の継承を行ってきたわけですよね。そういうやはり文化や暮らしが山と密接につながっているということも改めて県民とともに、その次の世代にもこの、多様な環境を残していくためのきっかけにもしたいというように考えて、今回エントリーさせていただいたものです。ありがとうございました。他に沖縄タイムズさん、どうぞ。記事沖縄タイムズの方です。はい、よろしくお願いします。自治体交流国際交流表彰に関連して伺います。はい、今回ですね、その福建省との、交流というのも挙げられているんですけれども、はい、こうして今台湾有事の危機が増す中で、その知事はこの新たな研究所でも平和的外交とか台湾による緊張緩和の役割を果たすということを明記されています。はい、この新たな研究所も踏まえてですね、今後さらにその福建省との交流を深めていくようなことというのは知事お考えなんでしょうか。はい、今年は沖縄福建省友好証券の締結25周年という節目の年でもあります。ですからこれはある種いい機会だなというように捉えておりまして、中国福建省との友好証券の意義を改めて確認をし、福建省とのさらなる交流を
深めていければというように考えておりまして、今現在先方とそのことについては意見交換をさせていただいています。はい、ですからその環境が整えばどのような形で交流事業を行うかということになるんですが、ただ中国は現在その外国との往来については非常に厳しい何て言うんでしょう、何措置っていうんですか、とどめ置かなければならないというそういう措置になっていますので、ですからどのような形であれば可能なのかということについても具体的な内容で検討を進めているというように報告を受けています。はい、他にご質問ございますでしょうか。よろしいでしょうか。では発表事項以外のご質問についてお受けいたします。まず県内幹事社琉球放送さんお願いします。はい、琉球放送の拓保です。はい、知事、参院選の公示まで1ヶ月切っているわけですけれども、はい、まあ、争点として今回も普天間基地の辺野古移設問題が問われるとお考えでしょうか。はい、今回の参議院議員選挙では例えば新たな沖縄振興の今後の展開についてですとか、あるいは新型コロナウイルス感染症拡大の後の経済の回復とか、そういうさまざまな争点もあると思います。まあ、子どもの貧困問題などもあると思いますが、やはり辺野古の新基地建設問題もその重要な争点の一つになりうるというように考えています。でしょうか。では続いて県外幹事社、毎日新聞さんお願いします。毎日新聞の日賀と言います。はい、そうです。あ、続いて選挙の話題でですけど、知事選についてですね、はい、6月11日に、再選出馬表明すると最終調整しているとの報道もありましたけども、2期目について現時点で考えていることがありましたらお願いします。2期目ですか。はい、すいません、まだ2期目については家族や講演会と相談しながら決めたいと思うんですけれども、まあ、今私が言えることは掲げた公約の実現については任期をしっかり全うしていく中で、その公約実現を果たしていきたいというようにコメントしたいと思います。いいでしょうか。他にご質問ございますでしょうか。琉球放送さんどうぞ。すみません、政府が来月10日にも、長野国際線再開というような、はい、情報がありますけれども、その受け止めを教えていただけますでしょうか。はい、今回那覇空港の国際線については2020年3月24日以降、新型コロナウイルス感染症による、空港検査体制、検疫体制の強化及び入国制限措置によって全便運休となっています。で、実は沖縄県としては那覇空港の国際線再開の重要性を強く訴えるために5月25日に厚生労働大臣、国土交通大臣及び内閣府特命担当大臣に那覇空港国際線の、早期の再開にかかる要請を行ったところでもありました。ですから国のこの6月1日からの水際の緩和や他の空港の再開に向けた取り組みを含めて、早期に再開できるであろうというような期待は持っていたところであります。ですから今般このように国際線の再開に向けて準備するとの岸田総理との方針については沖縄県としてもやっぱりしっかり感謝を申し上げつつ抜かりなく準備を進めていきたいというように思います。さらに昨日は観光関連業界と意見交換をさせていただきましたときにもですね、国際線の開港について再開についてもぜひ教えていただきたいというようなまさにタイムリーの状況でもあると思いますので、観光関連産業の方々とも一致協力しながらその再開に向けた取り組みにも抜かりなく当たっていきたいというように思います。その関連で県内のコロナの感染状況等も懸念事項として考えられると思うんですけれども、はい、そのあたりについてはどのようにお考えでしょうか。県内のコロナこのところ1日だけ前週と同数の日があったんですが、1週間を越して前週からどんどん下がってきている数値になってきています。県民の懸命な取り組み、特に
ハイティーンエイジの10代後半 の、 あの学生さんを中心とした取り組みで一生懸命頑張っていただいた成果で、その10代の感染者数もあのだんだんあの減ってきています。ですからその取り組みはこれからも県民お一人お一人にお願いをしてですね、あの感染防止対策を取りつつ、特にあの今回の訪日外国人の観光客の受け入れについては、あの少人数のパッケージツアー形式から始めるということもありますので、あの今あたくさんの人が沖縄に来られても、例えばレンタカーの事情やあの貸し切りバスの事情などがあってですね、その対応も非常に難しい中でもありますので、この取り組める国の方針と沖縄県の方針を組み合わせつつ、そして感染症の防止対策もしっかりと重ねながら、そういう方向性にあの動かしていけるのではないかというような期待感と一体となれるように取り組んでいきたいと思います。他にご質問ございますでしょうか。よろしいでしょうか。琉球新報さんどうぞ。あ、琉球新報の塚崎です、はい、すみません、よろしくお願いします、はい、2問で、ね、2つ連続で言っていいですか。すみません、1つずつ言っていただければありがたいんですが、1つ言って回答いただくという形で、はいはい、すみません、ありがとうございます。1点目なんですけど、あの一部報道でですね、先立ての知事 の、 あのゼレンスキーですという発言についてなんですけど、まあ、ウクライナの大使さんがですね、まあ、意向を確認したいというあの発言をしたということがあったんですけれども、このこれについて現時点で県側に対して何かしらの、まあ、打診等があるのか、まあ、対応の方針とですね、まあ、その際、まあ、知事としてどういったことを伝えたいというか、というところをお願いします。はい、あの今現在はあの特に、ウクライナ大使館から の、 あの確認はないというように思いますが、あの報道でどのような経緯でその発言があったのかということについては話を聞きたいというふうにおっしゃっているということもあの報道で承知をしております。ですから沖縄県としては、まあ、沖縄県というよりも私としては、この、 あのどういうような状況でそういう発言があったかな、あったかということについてきちんと説明を申し上げ、そして、まあ、軽率の発言であったことは重ねてお詫びを申し上げなければならないだろうというように思います。あのまあ、私の発言は、まあ、軽率のそしりを免れず多くの皆様に大変不快な思いをさせてしまったことと、そのようにウクライナ大使館も知事はどういう真意でというように思っていらっしゃるということについては、やはり私からその不安を取り除くための行動も必要であろうというように思いますので、まあ深く反省をしつつ、そのように必要であれば丁寧な説明をあのさせていただければというように思います。ありがとうございます。あのちょっとまた全く違う話なんですけども、はいはい、あのまあ、報道でもありましたが、あの自民党のですね、機関紙の中であの日米地位協定の改定についてなんですけど、あの一部、まあ、共産党の主張などで、まあ、行っているものだというような、まあ、記事があったということです。ただ、まあ、ご承知のようにあの例えば軍転機であるとか、まあ、自民党が推している首長さんも入っている軍転機であるとか、あるいはその県議会も全会一致でその、まあ、自民党の会派も含めてあの、まあ、地位協定の改定っていうのを、まあ、沖縄県、まあ、県民は求めてきた経緯があると思うんですけど、まあ、となるとやっぱその、まあ、ある意味オール沖縄で取り組んできた取り組みっていうのとはちょっと相反する見解なのかなと思いますが、知事としてのその辺の受け止めをお願いします。はい、あのまずその、政党の機関紙の内容については申し訳ありませんが、あのしっかりと読んだわけではありませんので、内容についてはあの言及できませんが、ただ地位協定の改定はこれはあの沖縄県がずっと政府に対して求めてきたことであり、そしてそれは地位協定そのものが日米安保で運用されている以上、すべての国民に共通する重要な課題であるという認識もこの間ずっと伝えてきております。ですからそれは私は、政党のみの考え方だけではなく、広く国民全体のために改定をしなければならないという考え方はあの多くの国民の皆様にも理解をいただいていると思いますし、あの全国知事会、障害知事会でも地位協定の改定は政府に申し入れをしているということからも、あのその全国の行政を預かる首長の皆さんにとっても非常に重要な課題であるというご認識も共有していただいているものというように受け止めています。ありがとうございます。はい、他にご質問ございますか。 NHK さんどうぞ。NHK 高田です。はい、ありがとうございます。はい、先ほどの観光の部分で6月中というふうに政府言っていますが、那覇空港の場合はいつ頃めどにというのが今の時点で分かっているものがありましたらお願いします。観光いる？
あ、はい、じゃあ今の質問にちょっとあの部局からお答えさせていただきます。はい、まあ、マイクを使ってください。すいません、これ今調整中でして、これからあの国とかいろんな機関とですね調整していくというふうになります。すいません、追加でこの観光那覇空港国際線をオープンにするっていうのは、まあ、両面県民は観光の面ではプラスの期待もある一方で感染症の面では不安もあるというこの両側面があるところに対してどういうふうにあのそれぞれケアをしていくかという極めて難しいバランスが求められると思うんですけど、そのあたりをどのようにしていきたいかお考えをお聞かせください。あの訪日外国人観光客の受け入れにあたってはあの観光庁が実施している行動管理を行う少人数のパッケージツアー形式での実証事業後に作成されると予定されているガイドラインも踏まえて全庁的に受け入れ体制の整備を進めていく方向で検討しています。ですから感染拡大の防止と社会経済活動のバランスを取るというのは大前提ですので、そのことについてはあの訪れる方にもそして迎える側にもしっかりとした感染症対策を取っていただいて、本当にその沖縄に来てよかった、沖縄に迎えられてよかったというその喜びをそのままお土産としてお持ち帰りいただけるような感染症対策を継続していくことが重要であるというように思います。先ほども申し上げましたが、そのような、まあ、これからのウィズコロナに向けては全庁を挙げて、強くしなやかな自立型経済を作る構築するという県の目標も見据えながらしっかりと感染症対策も続けていきたいというように考えています。他にご質問ございますでしょうか。QABさんどうぞ。QABの船越です。お願いします。はいはい、今のに少し関連するんですが、この外国人観光客の受け入れというところで、まあ、感染対策というところと、まあ、社会経済活動の両立というところがあの、まあ、一つ難しいところであると思うんですが、県としてはこの外国からの、まあ、観光客を積極的に誘致するというのはお考えなのか、その辺お考えがあれば教えてください。あの那覇空港第二滑走路、実は開港してもうすぐ新型コロナの影響を受けてほとんど活用ができていないという状況が続いています。ですからあの、まあ、当時の菅総理大臣は24万回でしたでしょうか、はい、発着数が増えるということで、それは人のみならず物流のその展開においても非常に有効であるというように我々は考えておりました。ですからあの人の移動のみならず、このようにあの海外に向かってゲートが開いていくということは物流においても非常に重要な、今後 あの成果を上げていくということは間違いないと思いますので、そういうことも踏まえて関連業界団体と一体となってこの人や物の流れをしっかりと回していく中での自立型経済の構築に向けた取り組みの一つとして進めていきたいというように考えています。他にご質問ございますでしょうか。沖縄タイムズさんどうぞ。あ、知事すみません、あの、はい、話題が戻って恐縮なんですけれども、知事選の件で1件だけ、はい、あの1点伺わせてください、はい。まあ、知事あの今、知事選2期目の対応は、ね、あのこれからまた検討されるということなんですけれども、まあ、この戦後77年で沖縄復帰50年で6次新権が始まるで、まあ、基地問題辺野古問題を抱えるこのような中で迎える知事選は、知事ご自身どのような意義があるというふうにお考えでしょうか。はい、私の任期4年中はですね、実はあのこれまでにかつてない災害級の対応を、対応させられてきた、しなければならないという4年間だったと思います。首里城の焼失、豚熱の問題が発生し、そして、もう2年以上にわたるコロナウイルス、さらには、海底火山の噴火による軽石の漂着漂流、あの全庁を挙げて全市町村を挙げて本当に多くの県民の皆さんもこの特に3年間はですね、経済活動も交流活動も学校での活動もあの制限を、自らも、課しつつもできるだけ早く元の状態に戻っていきたいというような希望を諦めずにずっと持っていただいていたことと思います。ですから令和4年から向こう10年間新沖縄21世紀ビジョン基本計画がスタートするということは、まさにそこから立ち直っていくための非常に重要なあの年になるだろうというように思っています。ですから今後のその知事選挙の
その方向性はそのまさにウィズコロナから経済を回復させて、本来の沖縄県の沖縄県民の持っている強くしなやかで優しくたくましい、そういう生活文化経済をもういかんなく発揮していけるような体制をしっかりと組んでいくための重要な取り組みを始めていかないといけないと思います。ですからおそらく来たる県知事選挙もそのような振興計画を進めるにあたっての争点もいろいろと出てくるのではないかと思いますし、同時に辺野古の新基地建設問題については政府側の容認と反対をするという立場も明確にしつつ、候補者がそれも争点としておそらくは議論を展開していくだろう、論戦を展開していくだろうということも思います。ですから今年の県知事選挙はこのような中からいかにして立ち上がっていくかということが県民に対してどのように論戦を張っていくかというようなことが注目されるのではないかというように考えています。他にご質問ございますでしょうか。よろしいでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。じゃあこれで本日の定例会見を終了いたします。どうもありがとうございました。はい、二瓶デビさんありがとうございました。